Hi everyone, it's Taiga. Welcome to Tokutoi Store Kotetsu Japan Secret Base. スーパーヒーロー戦記の新しいビジュアルポスターが先週の日曜日に公開されましたね。で、まあ、毎年ああいうやつを見ると思うのは、まずレジェンドが誰なのかって思っちゃいますよね。まあ、メインキャラ以外で乗ってんのが大体レジェンドなんだろうなと思うので、多分デカマスターとかキラメブルーとか真剣グリーンとかワシピンクあたりは多分レジェンド枠で来るんじゃないのかなとは思ってるんですけど、まあ、それは一旦置いといて、一番のみんなが気になってんのはこいつらでしょ。これ誰やこいつらっていう、なんか急に出てきたよね。誰なのかよくわかんない人、いろいろと説はありますけど、日本の中で一番言われてるのはまずセイバーの次、令和3作目の仮面ライダー、2番目がいや、なんか映画限定のキャラクターじゃないのかっていうの。まあ映画限定キャラだけど、まあ敵キャラなんじゃないかって言われてますよね。だいたいこの3つぐらいがよく言われてる内容かな。で、僕的な意見としては多分令和3作目の仮面ライダーじゃないのかなと思ってるんですね。まあ仮に彼らが令和3作目の仮面ライダーだとしたら、だいぶ攻めてるよね。すげえ攻めたなと僕は思ってて、結構01とかセイバーってまあまあヒーローっぽいビジュアルで来てたと思うので、かなりこう路線を外してきたなっていうイメージがすごい強いんですよね。2人なのかな、もしかしたらフォームチェンジかもしれないですけど、今のところいるあの2人、僕はあれを見て思ったのはベノムっぽいなっていう部分、まあ多分この歯のせいでしょうね。多分歯で、後ろのキャラね、あれなんか妖怪人間ベムだかに出てくる、ちょっとこれ僕アニメ見たことないんでわかんないんですけど、あれに出てくるキャラにちょっと似てるなって思ったんですよね。だいぶなんかアニメチックな感じなので、もしかしたらそういう方向に切るのかなっていうふうに僕はちょっと思いましたね。どうなるんでしょうね彼ら。すごく活躍が楽しみだなと思う反面、このビジュアルだけ見ると全く話が予想つかない。でもまあ奇抜な見た目なやつほど話は面白いっていうのがもう結構多いんで、そこら辺に期待したいなと僕は思ってます。皆さんは彼ら何だと思います？まあいろいろな説があると思うので、ぜひ皆さんの意見お聞かせください。では今回の動画はここで以上になります。また次回の動画でお会いしましょう。またね。